北田選手の印象はどうですか。強いですね、まあ、間近で見てやっぱフィジカルもあるし当て感もいいし、なんか体力もあるし勝負強いなと思いましたね。同じジムの先輩の大吾さん、中井大吾さんとか、うん、古川さんも終わった後ちょっと挨拶しに行ったら、まだやった方がいいよっていうふうに、まあ、おっしゃってたので、まあ、ちょっと考えて、またやろうかなと。広島サイエンジムの板垣浩二です。チャンピオンに勝って、広島にベルトを持って帰ります。